どうだカカロット、これで貴様はもう終わりだ。なんてでけえ気だ。多分オラの気を全部つけ果たさねえと勝ち目がねえ。オラの気全部と地球の元気玉をくらましてやる。海王様との修行で得得した元気玉を準備する孫悟空であった。どうだ、目も足も出まい。このまま握りつぶしてやる。にゃーん、何か嫌がるな。どこだ。お父さんを離せ。なんだカカロットのガキか。わざわざ父親の最後を見に来たのか。炎山。よく見ておくんだな。跡形も残らんように潰してやるから。バカ、もう一人いることぐらい気づかんとでも思ったか。残念だったな。もう一匹やがったとは。見せろご飯の底力。貴様ら、俺を怒らせてそんなに死にたいか。だったら望み通りぶっ殺してやるぞゴミどもめ。悟空のくれた元気玉。さあ、だれ！な、何？はめけんせ、ごはん！そいつは味方だ！やっとの思いで倒したサイヤ人であったが、残された力で宇宙船を操り自分の星へ逃げ帰ろうとしていた。畜生、俺が無様だ。殺されたみんなの恨みだ。死ぬ！待ってくれ！そいつを貸してやってくれ。間違ってるのは分かってるけど、頼む！ほら、もう一度そいつと戦えて、この次は絶対にベジータを倒してみせる。ほら、ほら、一人にやらせてくれ。このゴミどもめ、今度は貴様らに奇跡はないぞ。こんな時はぶっちぎりのパワーでちょいちょいとやっつけてくれよ。すまねえクリリン。ほら、悟空、
死んだみんなを生き返らせることのできるドラゴンボールがナメクセっちゅう星にあるらしいんだ。ブルマたちが先に探しに行ったんだけど、誰にも邪魔はさせんぞ。ドラゴンボールは私のものです。次回ドラゴンボール Z、 いざナメクセ。みんな待っててくれよな。